つ叩くと二つに増える。この国は甘味で満ち溢れているね。どんな味がするんだろう。クラッシュブラック。甘味が動いてる。これ本当に食べられるのかい。船の上に城が。これはうずうずが止まらないよ。私のキャンディいかがかね。クラッシュブラック。この場所は私のものよ。ほらよ。蹴りをつける。あなたの強さ認めるわ。でも力の使い方を間違わないようにね。強き者がいるようだ。この戦場ならば俺も楽しめる。不思議な人だったね。カラクリみたいな動きもしたし。やめるなよ。変わった飴だったな。ワノ国に持ち帰りたかったよ。必ず放つぜ。変な森だな。動いているみたいだけど入って大丈夫？クラッシュブラック。こんなことで僕を閉じ込めたつもりか。クラッシュブラック。この調子でそれも逃がすんじゃないよ。進めるようになった。
楽にしてやる。ありがとう、助かるよ。手助け、これもまた万有。蹴りをつける。僕もやってくれ、食べるね。また数仮面忘れんじゃないわよ。客人たち、見せてやろう。蹴りをつける。人を絞るなんて不気味な能力だったな。敵を成敗するのもまた漫遊だね。お、あっちから冒険の匂いがする。吹き飛べ。動きを読まれるというのはこういうこと。楽にしてやる。ん？餅で道を塞がれている。おでんに対する挑戦と見た。この国にはまだ見ぬ甘味が隠れている。俺様も混ぜやがれ。餅を生み出せるなんて、ワノ国に来たら大人気間違いなしだよ。さて、俺のビスケット砕けるかな。見せてやろう。少し遊んでやろう。格の違いを見せてやろう。楽にしてやる。油断したのか。そんなもんじゃねえだろ。おでんの技の数々、残さず食らわせてやったぞ。挑まずにはいられない。楽にしてやる。
ビスケットにひびが。君のお菓子の鎧、和の国のものに劣らぬ頑丈さだった。この強さはおでんにも引けを取らない。あっちにもうずうずする何かがある。この国、美味しそうな甘味がいっぱいだ。ちょうど退屈していたところ。よくもうちの門に手出してくれたな。この地を自由に冒険し尽くしたい。見せてやろう。先ほどの恨み話が来たぞ。蹴りをつける。どうだよ。飴が消えた。いや、食べたかったとか思っていないよ。国とやらもしっかり見ておきたいね。ゲルマダブルシックス増水の力、存分に見せてやる。楽にしてやる。偉そうなやつだった。ここは俺の縄張り。分かってるよな。蹴りをつける。楽にしてやる。
牛ゴリラと手を組んだ悪党、光月おでんが打ち取ったり。なんだか視線を感じるな。見張りがいるんじゃないか。こうなったらやるしかないね。楽にしてやる。見過ごすわけにはいかなかったからね。悪いが、押し通る。お前だろう。お前だからこそ手を抜くことなどしない。来るなら来い。相手になってやる。いやー、甘味だらけだったな。見てるだけでもお腹いっぱいだ。何度僕に挑もうと、君はおでんの前では持ち巾着だ。わあ、手戻ってきてやったよ。まんまま、楽にしてやる。誰が相手であろうと僕は戦う。蹴りをつける。私に任せてくれ、ママ。邪魔な奴はキャンディーマンにしてやる。また自由を奪われた。こうなったら大暴れするしかない。大物が勢揃いだ。みんなまとめておでんの具にしてやる。見せてやろう。なめてたね、俺の。もう囚われの身にはならない。それがおでんだ。楽にしてやる。ここからは私も一緒だよ。スキバチありがとう。蹴りをつける。本気でやろう。
き止め。愉快にして美味なる国をごちそうさまでした。心ゆくまで漫遊できた。もう僕は世間知らずじゃない。